こんにちは、楽しんです。いつもご視聴コメントありがとうございます。今日も楽しんチャンネル楽しんでいきましょう。はい、今日は竹切りをしたいと思います。いや、月ちゃんがですね、排水溝の横をきれいにしてくれたんで、すごい歩きやすかったですね。よし、じゃあ今日も、コツコツ台風の後の倒れた竹を片付けしていきます。ということで、私が使っている動画概要欄に書いてます。気になる方は見てください。もしよろしければ高評価、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。では今日も一日楽しんでいきましょう。
この辺全部はもう綺麗になりました。あとは竹やぶです。はい、この辺は綺麗ですね。で、こっち側もすっきりしました。ここもすっきりしましたね。今崩れてるところの奥ですね。
はい、ひとまずこんな感じになりました。でこっちの方も綺麗ですね。台風の後は辛かったんですけどいい感じです。もうすっきりしました。あとこの奥も綺麗ですね。いい感じじゃないですか。あとは、この辺こっち側ですね。ここからがまたひどいんで、これを頑張って倒していきたいと思います。はい、お疲れ様でした。いやもう結構寒くなってきて作業がしやすくなってきましたね。竹がいっぱい倒れてるんで、徐々に綺麗にしていきたいと思います。ということで、もしよろしければ高評価、チャンネル登録のもよろしくお願いします。ではまた明日の動画でお会いしましょう。バイバイ。